ございました。今日はね、アハモの話をしたいなと思います。今ね、ずっと言ってるんですけど、私ドコモユーザーです。何十年もずっとドコモ使い続けてます。でね、そんなドコモから、アハモというね、格安プランがね、出ました。受付開始しました。で、アハモのホームページをね、見てみるとね、かなりね、人気があるようですね。SNS とか見てもね、すごい反響ですね。まずね、トップページには、注意ということでね、想定を上回る申し込みいただいてるんで、発送に時間がかかるとかね、いうようなことが書いて、もうちょっとポイント付与する日、もうちょっと経ってから申し込んでほしいなみたいなことが書いてます。で、みんながもうこれね、ご存知の通り、毎月の料金は、5分間の音声通話無料がついて2,970円。音声通話付きなら3キャリアの中で最安値、ね、一番お安い。お得ということでね、なってます。で、データ通信量は20ギガ。まあ20ギガあればね、普通に使ってたら20ギガあれば十分かなというふうに思います。で、2970円で20ギガすごくコスパがいいですよね。私がね、これアホも興味あるんですけど、私のような人はね、人間はね、アハモに行けないというかね、行っちゃダメとまでは言いませんけど、アハモにはちょっと行けないですね。大きな理由が一つ目としてね、私これタブレット、iPad Pro も持ってます。で、スマホも持ってます。で、料金プランはスマホの方を、5G ギガライトで、こいつとペアを組んでます。なので、こいつは毎月プラス1000円で、利用できます。なので、一番安いパターンでいくと、2980円かな。私1000円引いてもらえない条件に達してないので、1000円とクレジットの料金の1170円かな、の割引を聞かせてもらってますので、一番安い値段で2970円です。で、プラスこっちの1000円で3970円で使わせていただいてるんですけどね。私、アハモにこっちをすると、これ、データ、通信プラス、がね、対象外ということで、もうそうなってしまうと、このタブレットを解約するか、解約するか、こっちもアハモにするしかない。なので、アハモの料金を2つ分、2台分、2970円、2970円、2つ払わなくなりますのでね、私の場合はお高くなるので、アハモには行けないです。で、アハモに行けない2つ目の理由としてはね、これもね、SNS やね、ネットに書かれている通り、もうアハモになると、もうドコモショップでは、対応の方はしていただけません。もう全部ね、チャットでね、自分で、問い合わせを、アハモのホームページ内にあるチャットでね、問い合わせして解決していくっていうことです。になります。私もタイプが苦手でね、パソコンのキーボードを押すのも苦手やし、スマホでパチパチやるのも苦手なんでね、ちょっとアハモにはいけないかなっていうふうに思います。正直ぶっちゃけ、ドコモショップのお姉さんにね、お兄さんお兄さんに、
設定をしてもらうっていうことはね、あんまりないですよ。で、インフォメーションセンターに電話して、聞いたりすることももうここ5年10年遡っても多分ないのかなと思ってます。なので大抵のことは自分で解決できると思ってるんですけどね、やっぱりそのドコモの手厚い、まあ、総合のインフォメーションセンターであるとか、こういう機械の操作をする専門の場所とか、まあ、コールセンターたくさん持ってますんでね、アハモにするともう全部それらのコールセンターとか、もう全国にまあ何万ってあるドコモショップの、まあ、旅行に行った時とか、まあ、今コロナでどっちみち行けませんけれども、困った時の駆け込み寺としてのドコモショップっていうところにね、まあ、行けなくなるというのは、それがすごく怖い、なので、アハモアハモってね、世の中はね、まあ、アハモだけに限らず、限らず3キャリアそれぞれ、出してますけどね、ちょっと私にとってはハードルが高い。まあ、故障にしてもね、機械を買って故障したこともないんで、故障してドコモショップに行って、受付をしてもらったりとか、代替機を貸してもらったりだとか、そういったことも一切ないので、まあ、条件としてはね、いけるんですけど、やっぱり心の負担っていうところが大きいですね。はい。あとはね、アハモに行くに伴ってね、もういろいろちょっと、さっきのデータプラスじゃないですけど、アハモには、対応してないサービスっていうのが、たくさんありますのでね、まあ、それらを、事前に、まあ、解約手続きとかはね、しとかないと、これも面倒。はい、アハモにするとね、アハモに対応してないサービスね、まあいろいろ、まあホームページでね確認していただいたらいいと思うんですけど、まあかなり多いですよね。まあ代表的なものを挙げると、まずオンラインショップで、ドコモのオンラインショップで端末が買えないっていうふうに書いてますね。で、オンラインショップでも買えない、店舗でも、アハモの人は買えない。まあ、アハモから、アハモの、まあ、ホームページから買うか、まあ、違う、ちょっと、方法で買うしかないのかな。リアルな店舗では買えないっていうことがね、書かれてましたね。それから、ワンナンバーサービスは対象外っていうことで、ワンナンバーは、アハモでは使えない。まあどういうことかというと、私は持ってないんですけどね、Apple Watch、Apple Watch でね、ワンナンバーだと Apple Watch にも設定して、スマホ、iPhone を持たなくても Apple Watch だけでね、メール受信したり、できる機能があるんですけどね、それができないので、まあ常に iPhone を持ち歩かないといけなくなるっていう点はね、そこはね、iPhone を持たれてる方で、Apple ユーザー結構多いのでね、そこは注意しとった方がいいと思いますね。そもそも、まあ、アハモ回線ではね、オンラインの予約ができないっていうのもちょっと面白かったなと思うんですけど、まあ、いろいろね、こう、なんだ、契約してから、こんなはずじゃなかったのに、って思わないためにもね、十分に、ホームページにはね、目を通しておいた方がいいと思います。なんで、まあ、若い人からしたらね、簡単なんでしょうけどね、こう、パパパパってこう、スマホでね、私、未だにパソコン派なんですよ。なので、パソコンでないとね、ちょっとやりにくい。スマホでは、なかなかやったりすることあんまりないですけど、大体パソコンですね。若い人はね、本当ハードルが低いです。うちの子供もね、
2人いるんですけどね、やっぱこれ打つの早いですわ。パパパパパパパーって打ってるし、何でも調べるもこのスマホでパパパパーって調べるし、早いですわ。なので若い人はね、ハードルがねすごく低いと思います。で、まあ、一番最初にね、ドコモでもドコモじゃない方もアハモにするためには D アカウントっていうのを設定して、まあ、D アカウントを設定してからやればね、比較的簡単にいくよっていうふうなことがね、言われてます。まずはね、D アカウントをアハモに移りたい人は作ってください。一番最初にやることは D アカウント。ドコモのホームページを見てますけどね、ギガプランとアハモということで、まあ、比較してます。ギガプランとアハモの違いというところです。アハモ2780円、ギガプランこれもう一緒にしてますね、ギガホライトから 5G ギガホこれ一緒になってますね、一番安い、まあ、プランだったら1980円、ギガプランだったら1980円、でもアハモは2700円、で、まあ、20ギガついてます。で、まあ、1ギガですからね、1980円言っても。この1980円も、ドコモ光割と、まあ、家族3人以上、いて1000円引いてくれる、最初に言った、ドコモ光割です、1000円引いてくれる、で、クレジット D 払いで、170円だったかな、引いてくれる。これ、値引きを適用した、あとの価格なので、何も適用されなかったらプラス2000何本になって、まあ、4000ぐらいですかね。だから料金だけ比較すると、アハモの方が圧倒的に安い。ね。それからも、その下国内通話料は、5分間だけ、アハモはついてますと。で、ギガプランの方は、まあ、家族内は無料。それ以外は、30秒あたり22円。まあ、オプションもありますからね、ここらあたりは。で、ずっとドコモ割、アホモは対象外。ファミリー割バックは、まあ、申し込みが必要になるようですね。で、みんなドコモ割については、まあ、対象外、いうことですけど、カウントの対象は なりますね。どういうことかというと、ファミリー割引、グループ内における音声通話が可能な料金プラン、2in1、キッズ携帯やキッズデータ、キッズ携帯プランを除いた契約回線が対象、カウント対象となり、ドコモのギガプランの月額、料金から割引します。アハモでは割引しませんが、その家族の中でギガプランに入っている人は割引しますよということだろうと思います。まあ、それからネットワークについては、ほぼ同じですね。で、テザリングもどちらもできます。で、ここですね、私が一番気にしているのは、お申し込みの窓口がもうオンライン限定になります。多分ね、ここは若い人なら、もう生まれた時から携帯使ってますからね、今の若い子はね、生まれた時からもう携帯があり、スマホがあり、当たり前にあった世代なんでね、別にオンライン限定って言われても、普通に使ってますが何か、みたいな感じなんですよね。私はここがハードルが高い。はい。で、キャリアメール、アホモは使えません。キャリアメール、まあ、正直いらないですね。私もいらないですね。G メールがあれば十分。留守番電話とか、今どこサーチも、アホモは対象外。まあ、いらないですけどね。それからコンテンツ決済サービス。アハモの方は、Google と iTunes は決済できますよ。まあ、この二つがあればいいかなって。ここはね、いいかな。相談窓口。まあね、相談窓口は、多いですよと。ギガプランの方多いけど、アホもごめんなさい、専用チャットだけにしてくださいっていうところですね。
で、故障対応も同じですね。オンライン修理受付サービスみたいな。アハモのページ、あるいはアプリの中から、手続きをするような形ですね。めんどくさい。めんどくさい。うん。でも私は今まで、故障したことがないので、まあそれはだいたい2年以内に、機種の方を交換してる、買い替えしてるからかなっていう気はするんですけど、まあ、ないから、はい。ないんだけど、やっぱり一抹の不安はあります。まあ、もし壊れた時にはドコモショップに行けないな、ドコモショップでなんか手がかりつかめたいな、うん。うん、多分、と言ってるけど、多分自己解決するんだと思います。はい。で、携帯保証サービスについてはどちらも対象になります。ただ契約についてはね、アハモの方は、成人の方しかね、契約はできません。二十歳以上の方でないとできないっていうふうに書かれてますね。おそらくは、利用者登録は、できるので、成人の方の名義にして、利用者登録を、まあ、するみたいな形になるんでしょうね。結構注意事項ね、ありますのでね、これを一応めんどくさいけど読んどいた方がいいですね。そんなつもりじゃなかったとか、これがついてなかったとかね、ありますので。まあ、アハモの手続き、する、にあたってはね、順番的には、まず読むと、ホームページを読むと、ドコモのね、ホームページ、あるいは、アハモの特設ページを読む、そして注意せんといかんところ、自分に合う、合わないっていうことをね、確認してから、まあ、お手続きに入ったらね、いいのかなと思いますよ、うん。で、それが終わったら、まず D アカウントを作る。で、D アカウントを作ったら、まあ、ここからドコモユーザーの方、ドコモユーザーじゃない方、ドコモのユーザーの方は、アハモに対応してないサービスを、マイドコモで、解約手続きを進めていく、みたいなね、ことをしていかないと、ダメ、いうか、うん、そういう、順番的にはそういう形になると思います。はい、まあ、前の動画でも言いましたけどね、私は毎月2ギガぐらいしか使ってないので、月によっては2ギガ以下の時もあるので、まあ、20ギガもはね、まあ、いらないんですけど、やっぱり、ついとけばね、ついとけばまあ、安心かなっていう気はしますけど、うん、今のところ、まあ、今のプランでね、十分回ってますのでね、いいのかなと思ってます。また、こういうね、安いプランにだんだんなっていくんでしょうかね。ということでね、私の大きな理由としては、まあ、言葉は悪いですけど、私のようなものは、アハモにはいかない。はい。一番大きな理由は、めんどくさい。ほんとめんどくさい。多少、お金が、かかっても、つながっていたい。ドコモショップとつながっていたい。コールセンターとつながっていたい。まあ、もう心の安心、よりどころを求めているので、ドコモショップやコールセンターの利用の実績がなくても、やっぱりその分の、まあ、保険だと思ってますのでね、これからも、プランの方はね、オンライン専用っていうのはね、私はしないと思いますけど、はい、私は、アハモには、まあ、いけそうもないっていうところでね、締めたいと思います。では、本日の動画は以上となります。では皆さん、コロナがね、流行ってきてます。本当に健康に注意して、うつらない、うつさないようにしましょうね。では、バイバーイ。